はい、毎度お気に、皆さんどうもこんばんは、いくぼ修作チャンネルです。今日もよろしくお願いをいたします。今日は、早速ですけどもね、今日のテーマを発表していきたいと思いますが、今日はね、久しぶりにまた、大相撲2023年の大相撲初場所のね、取り組み、明日、翌日のね、取り組みを発表していきたいと思いますね。では早速ですが始めましょう。はいね、明日の取り組みをですね、十両と幕内で2回に分けてね、発表していきたいと思います。今日というかね、この時間帯はですね、十両の取り組みをね、紹介していきたいと思います。明日の取り組みね、はい、ゆっくり紹介していきましょう。まず、最初の一番ですが、いきなりね、好取り組みがから始まる形ですが、新十両の湘南の海とね、返り十両の朝乃山の対戦です。朝乃山ね、10連勝してたんですけども、今日、ね、朝乃山の連勝が止まりました。大翔鵬戦でしたけどもね、連勝がね、止まりました。10でストップです。ちょっとこですね。まあ、内容は確認はしてませんが、大翔鵬に敗れたということで。ね、いっぱいに交代してしまいました。朝乃山ね、はい、対戦相手が湘南の海。湘南の海は今日勝って、9番9勝2敗となっています。明日直接対決が組まれました。朝乃山はまだ金峰山との取り組みね、対戦はまだ、やってませんので、明日おそらく13日目ぐらいに組まれるんじゃなかろうかと思います。はい、次が九重部屋の千代栄とね、境川部屋の対馬灘の対戦です。ね、千代栄は3勝8敗で負け越し。対馬灘は、星を盛り返してきました。5勝6敗です。ちょっと星はちょっと盛り返してきてるかもしれませんね。続いて、郷の山と貴健斗です。郷の山は6勝5敗。貴健斗は4勝7敗という成績です。貴健斗は、ね、勝ち越しまで後がありません。はい、続いては、勝ち越し王手の返り十両白鷹山と、こちらは勝ち越しまで後がない北の若の対戦です。白鷹山7勝4敗、ね、北の若は4勝7敗という成績です。はいね、白鷹山久しぶりのね、十両の勝ち越しに向けて、明日北の若戦にね、勝ち越しがかかります。続いてですが、2人とも負け越しが決まっています。魁勝と栃武蔵です。2人とも3勝8敗という成績です。ちょっと元気がないように思えます。特にね、この栃武蔵という力士は、まあ、ね、若いんですがね、どうしたんでしょうかね、最近、元気がない、ね、場所が続いています。ただ、ここから盛り返すということもありえますから、負け越してから強いというのもね、栃武蔵あるかもしれませんが、ただ、ちょっと、負け越してからではなくて、7敗してから強くなったとか、というよりもね、本当に序盤から飛ばしてほしかったんですけども、ちょっとどっか悪いんでしょうかね、痛めてるかもしれません。ちょっとね、栃武蔵という力士もちょっと心配な状況です。はい、続きまして、金峰山に狼雅です。金峰山今日も勝って10勝1敗。朝乃山が今日負けましたので、金峰山と朝乃山がね、優勝争い並びました。ね、またどうでしょうか。後で下でもね、紹介しますけど。楽しみ。ね、おそらく、ね、明日、あさってですね。うん。まあ、これが、
まあオンエアっていうかね、オンエアされるのはあの大体まあ翌日のもう付け替わった時間帯ですので、ちょっとまあ今日まだね、あの時間帯は22時35分ですので、まだ、今日と今日で今日の1月18日のね、ということでね、あのですので明日がローガーと対戦ですね。そのあさってっていう言い方をしますね、が朝の山になるんじゃなかろうかと思いますが、わかりませんね。それはちょっとね、審判部が決めることなのでわかりません。はい、対戦相手が金峰山の対戦相手はローガね、ローガは8勝3敗勝ち越し、ですね。金峰山おそらくもう2人で勝ってますからね、もう新入幕に向けてもうね、もうね、第一歩踏み出したと言ってもいいでしょう。はい、続きまして英乃海と高徳山です。英乃海5勝6敗高徳山は3勝8敗です。すでに負け越しが決まっています。続いての取り組みですが、6勝5敗同士島津海と炎鵬です。島津海と炎鵬、共に小兵力士です。島津海は中日からですね、ふくらはぎにサポーターをつけてましたね、初日からサポーターつけてましたけども、中日からね、中日8日目から外してきました。炎鵬もね、最近はちょっと相手に呼ばれてるような感じがあります。潜ってくるのもね、呼ばれたりとかしてますし、やはり土俵際押し込まれたらやっぱり、ね、体小さい分ね、やっぱり残せません。はいね、明日ただね、明日は小兵の島津海と対戦ですので、ただどうでしょうかねってですね。はい、続きまして8勝3敗の千代の国と、今日幕内で相撲を取って敗れてしまった欧勝馬の対戦が明日あります。はい、欧勝馬は5勝6敗となりました。続いて、北青鵬と美ノ海です。北青鵬6勝5敗美ノ海は4勝7敗と勝ち越しまでね、後がなくなりました。北青鵬はね、序盤強かったね、よかったんですが、後半に入って崩れてしまいました。やはりね、手の骨折がやっぱり指の骨折ですね、多分効いてるのか、ちょっと影響あるのかもしれませんが、ちょっと気がかりな北青鵬ですね。はい、おそらくね、力入らないのかもしれません。どうなのかなってところですね。はい、次は照強と大奄美です。照強は昨日ですね、昨日1月の17日、阪神淡路大震災からが起きてね、今年で丸28年になるわけなんですが、その阪神淡路大震災の頃に生まれたのがこの照強、誕生日です。はい、ね、誕生日を先場して、昨日はね、白星で飾ることができませんでした。英乃海にね、これだけでぶんだけ投げ捨てられてしまいましたが、今日は勝ちました。3勝8敗ね。はい、入ってます。ちょっとごめんなさい、書いてないのに忘れました。わかりません。忘れましたが、今日は勝っていましたね。はい、対戦相手は大奄美です。3勝8敗です。続きまして、アクアと島の海です。アクアが2勝9敗。ね、島の海は5勝6敗という成績です。アクアがね、やはりどっか悪いのかなと思うんですけどもね、8連敗をしましたけどもね、この画面にね、掛け投げが決まりました。炎鵬戦でしたけどもね、掛け投げが決まって、ね、これでいくかなと思いましたが、2勝9敗ちょ、やはり星がありません。はい、島の海も5勝6敗ですね。今日は実は後で紹介しますけども、不戦勝でした。不戦勝ね、相手がいなかったのでね、戦う
まあ、戦うべずしてべくしてですね、戦わずして勝利をね収めたということです。はい、次が大将鵬と武将山です。武将山が7勝4敗勝ち越しまであと1勝としていますね。新入幕に向けてね、武将山ね明日、大将鵬戦に勝ち越しがかかります。勝ち越しと、年間の新入幕ね昇進をかけますね。これなんでかと言いましたら、筆頭もう一人の筆頭がねアクアなんですが、アクアが2勝9敗という成績です。それからあとは、大奄美ちょっと待ってくださいね。そうですね。大奄美。それから北青鵬もアクアと大奄美が負け越していまして、熱海富士が休場、それから欧勝馬も5勝6敗ということで、ですし。ね、北青鵬も、今6勝5敗ですが、うん、6勝5敗なのでまだね、2桁のか、ね、可能性はあるんですが、ただ、うんね、一番上にいるアクアが2勝9敗という成績でもう負け越していますので、もう幕の内に上がることはできませんということなので、自動的にといったらあれですけども、武将山、ね、8勝すればね、まあ、十両ヒットで止まるってことはないと思いますね。東で止まるということはない、多分ないとは思いますが、うん、どうかなっていうところです。ただあとで、ね、十両の5枚目東の十両5枚目の金峰山が10勝1敗という成績で、で勝ってますし、うん、というところですね。東白龍もね、明日、東白龍が、7勝4敗という成績ですね、今のところ。東白龍はね、東の十両4枚目、明日幕内で対戦をしますが、明日勝てば勝ち越しです。うん、東白龍もまだね、2桁の勝ち、可能性はあります。それから十両の7枚目の千代の国も勝ち越していますし、十両9枚目の狼雅も勝ち越しています。で、十両6枚目の大翔鵬が明日、その武将山の対戦をしますが、9番勝っています。うん、という状況ですね。はい。で、朝乃山はね、西の十両12枚目でね、10勝1敗という成績。まあ、優勝すればってことはね、多分ないと思います。上が詰まってますのでね、どうしようもありません。はい。あ、ごめんなさい。次ですね。はい。ということで、大将鵬と武将山がね、明日対戦をします。はい。そして、さっき、志摩ノ海がね、戦うべくして、ね、勝利を。収めたという言い方をしましたが、そうなんです。今日ね、11日目からね、休場者が出てしまいました。十両熱海富士ですね、まだ20歳と若い熱海富士ですがね、インフルエンザに感染してしまったということで、休場となりました。ただコロナのね、コロナに関しては陰性となりました。陽性だったら危ない、ダメです。陽性はね、ダメです。コロナで感染になっているのを今度は陽性ですので、ね、ごめんなさい、間違えました。コロナに関しては陰性でした。だったようです、ね。インフルエンザが陽性だったということで、風邪をひいてしまったということでね、休場となりました。熱海富士は今日、ね、負けたことで3勝8敗で負け越しましたので、熱海富士の一場所の、ね、幕内復帰は叶いません。はい。ね、重量力士でもちょっとね、休場者が出てしまいました。はい。優
勝争いですが、1敗が朝乃山と金峰山、さっき言いましたね、朝乃山と金峰山が、1敗で並んでいます。そして2敗力士が大翔鵬、今日朝乃山に勝って2敗となっている2敗を守った大翔鵬と湘南の海ですね、うん、このうち、湘南の海が明日、湘南の海と朝乃山が明日直接対決をしますということでね、食事ですので多分、総合テレビでは映らないと思いますけど、まあね、BS とかね映る方もいらっしゃると思いますけども、ので、BS とか映る方はそちらで確認していただきたいと思います。はいね、でもう一度確認しますけども、金峰山の明日の対戦相手は、金峰山がローガと対戦、そして、大翔鵬は武将山と対戦をすることが決まっています。ということで今日は今日のこの時間の動画はこれで終わりにしたいと思います。次ね、幕内の取り組みも合わせて発表しますので、また幕内の取り組みは次の動画を、見てください。ということで今日は これで、終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。失礼します。